マイルストーンカナダバンクーバーオフィスの綾野です。今日はマイルストーンカナダ代表の芦田にインタビューをしていきたいと思います。私たちスタッフはエリックさんと普段呼んでいるので、今日もエリックさんと呼ばせていただきます。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。お手柔らかにまず最初にエリックさんがカナダに来たきっかけについてお話を伺いたいんですけど、はい、これ前別の動画でもちょっと話したんですけど、一つはね、まあ、英語ペラペラになりたいっていう願望が昔からあって、まあ、英語は好きだったんだけど、日本の東京で働いた時に出張でアメリカ行くことがあって、で外国人のエンジニアが英語でこうバリバリ仕事してるのを見て、うん、自分も話したい、こういう風になりたいっていうのと、あとカタカナ英語がちょっと恥ずかしいっていう気持ちが両方あって、あとはやっぱりちょっと社会人やってて、なんだろうな、こう窮屈さというか、なんか自分を押し殺してじゃないけど周りに合わせる、でそういった中でちょっと環境をね変えてみるのもいいなっていうのも、そういう気持ちもやっぱ一つありましたね。ただ行きたいなと思ってからやっぱ1年間ぐらいやっぱ自分を説得させるのに結構時間はかかったけども、でもね、面白いのは最後のその1年間計画して準備して最後の一歩踏み出す時は全然大きい一歩じゃなくて、当然のように会社辞めて当然のようにカナダ行くっていう気に最後にはなったんで、やっぱ僕みたいにすごいなかなかそういう決断、周りと違うことをしにくかったんですけど、当時はね、そういう性格だったんですけど、そういう人でも時間かけるとね、初めはね大きい決断だと思ったことがすごい小さな一歩になってて、動きやすいっていう感じましたね。カナダの好きなところは、カナダの好きなところ、うん、まあ、一番はやっぱ気候、カナダの時もバンクーバーでですけど、うん、バンクーバーの気候が本当自分に合っていて、湿気もないし、ね、夏もそんな暑くないし、冬もそんなにカナダにしてはね、冷え込まないから過ごしやすいんですよね、うんうん、あとはカナダのその文化とか人の多様性ですよね、うん、やっぱ初め僕はだから社会人辞めて留学でカナダに来た時に惚れた部分の一つがその多様性で、要は自分と周りがね違うけどそれが当たり前の世界 で、うん、で自分が好きなように行動して素直に行動しても、うんうん、周りから変なこと言われないし変なように見られない、すごいわかりますね、うん、だからそういう環境は心地いいなって純粋に思ったんですよね、うん、でそれはね来たばっかの時思ったし、今でもやっぱそういう風に感じ続けるんで、うん、行きやすいと思います、カナダは素直に、ね、行きやすい、ね、感じますね、はい、じゃあプライベートについても聞いていきたいと思うんですけれど、好きな食べ物は何でしょうか。好きな食べ物好きなのはね、僕も完全に和食大好き人間なので和食全般なんですけど、確かに、だから昔はなんかお米ご飯が進むおかずは大好きで、ただやっぱ太りやすくなってきた年代もあって今は体にいいものとか健康的なものが自分の好きなものになってきて、うん、そうした時カナダって今ねバンクーバーに住んでますけど選択肢がすごく多くて、確かに多いですよ ね、しかも日本だったらすごく高くてその生活できないのがカナダだったら割と手が出しやすいですね。そうだね、そうそうそう、だからそういう意味ではキヌアとか、ね、うんうん、ケールとか、うん、あとビーツとかもね、うん、好きです。まあ別にそればっか食べてるわけじゃないんだけどなるほど。ちなみにだから国のカテゴリーで言うと和食はもう断然一番なんですけど、うん、2番目がねベトナム料理、で3番以降は、まあ、アジア系の国、大概よりもねインドとかタイとか韓国とか、いろんな国の料理がカナダバンクーバー食べれるのがいいですよね。そうね、ああそれはもう本当に楽しい、飽きないですし、うん、では休みの日は何して過ごしますか、エリックさんの趣味。もね、元々趣味って言えるのあんまなかったんですけど、うん、そんなそらスポーツもそんなやらないし、うん、まあ、ローラーブレードも、ね、好きだったんですけど、だから今は体を動かす系でたジョギングとか、ね、ハイキング、うん、やっぱバンクーバーちょっと行けばすっごいね広大な山とすごい景色と湖とかね、と自然に触れるのはすごい大好きで外行きます、うん、あとはまあドライブもね好きで、ただもう運転してるだけで楽しいんで、あとはあれですね、ビール作りですねですね、カナダだとね法律で個人でも、うん、アルコール普通に家で作っていいんですよね、だからカナダの特権だな、日本だと違法行為なんだけどカナダでは作れるっていう、なんかその禁断感がまた面白いんですけど次はエリクさんの仕事について聞いていきたいと思うんですけどエリクさんの今までの日本にいた時も含めてキャリアについて聞きたいんですけど、どんなお仕事を今までされてるんですか。仕事はですね、大学で情報工学っていう、そうパソコンコンピューターとかちょっと勉強する学科だったんですよね、うん、まあその流れでネットワーク系の会社に行ったんですよ、うん、やっぱなんかそういう最新のテクノロジーに関わってたいっていう気持ちがあって5年間、まあ、ネットワークエンジニアみたいな感じで、うん、技術の、ね、勉強したり
してたんですよね。でその後、まあ一旦カナダに語学留学して、はい、まあ、ちょっと行ったり来たりして、うんうん、でその後ね、また日本で1年間ぐらいカナダから帰ってから、マーケティングの会社で働いたことがあって。そうなんですね。そうで、まあ、あのチャンスがあってまたカナダに戻ることになって、うん、その時に、うん、あのなんか新しい事業を立ち上げるっていうことでちょっと協力してくれないかって話で、人材系の仕事を立ち上げる、プロジェクトに関わったんですよね。でそれ1年間だけやって、でその後にバンクーバーの留学センターで5年間、仕事をしたと。でその中で、就労ビザとかね、はい、まあ、永住権に最終的になって、うん、でそこで、まあ、結構留学のね仕事の経験をして、でその後、マイルストーンから、ね、立ち上がったということですね。自分の理想のエージェントをやりたいっていうのが一つと、あとやっぱその時に自分が運営できるリソースと経験があったから、まあ、ぜひやってみようと。あのやっぱ怖かったけど、まあ、やらない方がね後で後悔する、うん、と。それで立ち上げたんですよね。実際どうですか、マイルストーンを立ち上げて今のマイルストーンの形には満足されてますか？いやでもね、会社運営っていうのはもう本当学びの連続で、はい、これは多分やってる限りずっと学ぶと思うんですよね。だからあのやってよかったなと思うし、自分も皆さんのおかげで自分もやっぱ成長できるし、そうあのやってよかったなと思いますよ。エルクさんにとっての座右の銘、座右の銘はありますか？座右の銘はね、あの実はそのなくてっていうのは、その時その時でやっぱ大事にしてることとかってやっぱ変わるから、うん、私の人生で座右の銘はこれですって言っても多分絶対変わると思う、うん、だからこれっていうのないんですけど、強いて言えば今大事にしてるのは、うん、あの無為自然っていう言葉があって、老子っていうねあの人の言葉で、あの、まあ、簡単に言うと人為的に作為的になんか物事を動かそうとしないで、うん、ね、あるままに受け入れるっていう話で、うん、でこれはね結構深いんですけど、あの本当その通りだなと思って、仕事ある意味でもなんか無理やりこうしようとかああしようとかこの人をこう動かそうとか、あんまりね無理やりやろうとするとやっぱどっかおかしくなっちゃったりするんですけど、うん、まあ、そのまま受け入れて、ね、お互い自然でいるとそっちの方がいい結果にたどり着くことが実際多くて、うん、まあ、それでまあ無意自然というのは本当まさにそういう通りなんですけど、うん、大事にしてると思います。うん、じゃあ最後に、はい、留学に興味を持っている方に向けて何かアドバイスがあればいただけますか？はい、ですね、まあ、留学に興味あるなし関係なくですね、あのこの動画見た方はぜひね、あの海外で時間を過ごすっていう、ぜひ経験してほしいなと思うんですよね。っていうのは特にね、あの社会人になってからの方なんかそうなんですけど、まあ別の動画でもね話したんですけど、やっぱ日本を出て別の価値観の中で過ごすとすごいやっぱ頭も動くし、新しい発見も多いし、今まで正しいと思ったものが実はそうでないっていうことはやっぱ気づくんですよね。でそれやっぱ自分の人生を豊かにするきっかけになるし、だからね、うちの会社じゃなくて他のエージェントでもいいので、とにかくねきっかけがあったら海外に行くのは絶対にね、あのおすすめでいいことです。まあ、なんなら別の国でもいいしね、アメリカ、オーストラリアとかニュージーランドとか、まあ、英語圏の方があのそこの土地の多様性がやっぱ高い傾向があるので、面白い経験はあると思うんですよ。いろんな国、あのカナダももちろんですけど、世界中からいろんな人が集まって、ね、そこに揉まれて、日本人以外の人と話してる時に日本のこと話してると、その一瞬って自分が日本の代表になるんですよね。でその自分の言葉が、ね、周りの人にとっては日本人の代表の言葉になるから、あの日本を離れて遠くに来たにもかかわらずすごく日本のことを考えるようになる時期があるんですよね。だからこれはねすごくいい経験で、だから私は別にあのお客さんを集めようとか会社を大きくしようじゃなくて、普通に日本人にあの海外に、行く経験、あの旅行じゃなくて生活体験なんですよね。だからそういう体験をねぜひしてほしいなと思います。だからそういう意味では留学っていうのはあのやりやすい手段ですよね。長期で生活するってあの手段と目的なしなかなかできないんで、だからそういう意味ではあの英語勉強するっていう目的で海外に行くのはすごいいいと思います。うん、では今日は貴重なお話をありがとうございました。ありがとうございました。